はい、皆さんこんにちは、ジョンマジックです。今日は2022年の12月24日土曜日でございます。今日はねクリスマスイブなんですけれども、今からですね東京ディズニーシーのエントランスを見てみたいと思います。学生たちはですね冬休みに突入しましたし、まあ、さらにですね全国旅行支援とかワクワクイベント割とかもまだございますので、パーク内もですね非常に混んでますということで、今日は最新のですねエントランスの状況今から見に行ってみようかなと思っております。はい、今エントランスに着きました。すでにですね、周りがカップルしかいません。毎年ねパーク内ももう6割ぐらいがカップルっていう状態なんですけれども、今日もやはりすごそうですね。はい、ということで、まあ、その話はいいとして、今現在はちょうど7時5分ぐらいですね、東京ディズニーシーのエントランスノース側にやってきました。前回来たのは、12月の上旬の日曜日なんですけれども、今日は土曜日ですからね、それよりもはるかに混んでると思います。なんとですねもうすでに後ろの柵に届きそうなぐらいまで来てますよ。まあ、でもノースはですね、まあ、いつも言うんですけれども、前の方がアーリーの方の列がまた別であるんですよね。で少し間が空いて8時15分からの方の列がまた始まるって形ですので、まあ、ずっとね一番前からここまで来てるわけではないんですよ。なので、まあ、いきなりこの列見てめちゃくちゃ混んでんじゃんと思うかもしれないんですが、まあ、実際には2列あるので、まあ、そこまでビビんなくても大丈夫だと思います。まあ、それでももう7時5分の段階でここですからね。前回はねもう7時半ぐらいでここだったかな。だからはるかに混んでるのはもう間違いないですね。もう学生たちは冬休みに突入しましたし、でもう何せ今日はね、まあ、土曜日プラスクリスマスイブということで、もう1ヶ月ぐらい前からですねワンデーも売り切れてますから、まあ、めちゃくちゃ混むのは間違いないですね。で今後もですねその冬休みとかにはもう突入しておりますので、閑散期に入るまではこのぐらいの状況が続くと思われます。1月の上旬ですね。ジョマジの予想では1月10から閑散期なんですが、おそらくその辺までは要注意だと思います。はい、一応ですね7時8分現在はここの後ろの植木を越えているところだと思ってください。すごいですね、もう本当人数増えまくりって感じ。もうパーク内の映像もねもうジョマジの映像で分かってると思うんですけれども、もうものすごいですよ。しかも今までより8時15分の方の列前に行かせてますね。ここが先頭になってます。今までここが先頭だったんですけど、でここにね隙間があったんですよね。だけどそれがなくなってますので、あもうこのぐらい前に来ても後ろの柵に到達しちゃうぐらいのレベルってことですね。もう全然12月の上旬よりはるかに混んでますよ。もう20列ぐらい違うんじゃない。そしてアーリーの方もすでにこんなに並んでます。7時10分です。今までのねエントランスの映像を見た方わかると思うんですが、今までは最前がここだったんですよね。だけど今現在は本当激混みすぎてもう U ターンしてくるんですよ、もうオープン前ぐらいになると。なので先頭がここになってます。なのでこの差があるわけですよね。今までここから並んでて今と同じぐらいの最後尾だったんですよ。だけどもこれだけ前にさらに来てる状態なのに後ろの柵にね到達するっていうのはもうかなりやばいですね。で先ほどから言ってますけれども、ここの白いコーンのところ、ここがね8時15分の方の最前です。で、まあ、今は見えないですけれども、このですね屋根の下に別にですねアーリーの方の列があるという感じですね。でこのアーリーの列はですねサウス側にはありませんので、こちら側じゃないとねありませんから要注意です。7時15分です。パークがオープンするちょうど1時間前となります。一応ですね本当は9時オープンってサイトには書いてありますけどね、
もう2年近く8時15分オープンですから、そこは気をつけてください。で、先ほども言ったんですが、サウス側にはね、アーリーの方の列ありませんので、ここの持ち券の前からずっと8時15分の方が並んでます。さあ、では見てみますか。こっちもすごいですね。うわー、やばいな。まあ今日来てる方はね、もう混んでるの分かって来てる方々でしょうから、サウス側はもうこの建物の真隣ぐらいかな。うわー、すごいね。ここか、最後尾は。やば、この寒さでね。で、あと1時間あるわけですから。で、今リゾートライン1台降りたんですけど、ものすごい方のね、ゲストが降りてきましたね。今3分間隔なんですが、で3分ごとにね、このリゾートラインのこの人数が来るっていうと、もうおそらく近々 U ターンしちゃうかもしれないですね。みんな走ってます。もうパーク内を走っちゃめですよ。ここならまだ怒られないかもしれないですけど。で、今のところね、まだアーリーの方がね、向こうの列あるので、まあ、どっちが混んでるのかっていうのはちょっと何とも言えないところですが、まあ、見た感じ多分こっちの方が混んでますかね。おそらくですが、こっちももうね、柵に到達するギリぐらいまで来てますから。だけど向こうはね、アーリーの列があるので、まあ、多分ですがこっちの方が混んでるような気がしなくもないって感じです。あと最近注意なのがトイレです。もうすでに男子トイレも女子トイレも外まで列が来てます。本当にすごいことになりますよ。この後もっと向こうまで行きますからね。はい、今7時15分になりました。ノース側です。なんと皆さん衝撃、パークオープン1時間前にもう U ターンショー始めました。最後尾がここになってます。やばいです。もうレベルが違いますね、12月の上旬とは。さすがですね。やばいな。まあ、まだここが空いてるとはいえね、でまだ持ち物検査も空いてないとはいえ、やばいだろう、ここもう来てるのは。もうどんどん混んでますよ、ほら。うわー、この後怖っ。やばい。どんどん伸びてます。これはやばい。さあ、今7時59分になりました。パークがオープンする15分前です。もうですね、完全に U ターンしてなんとここまで来てます。もうリゾートラインに到達しそうなぐらいのレベルです。すごいですね。あっちのね、ノース側もやばいですけれども、サウスもやばいな。これはすごいね。この後もっと伸びるでしょうから怖いですね。まあ、昔はね、あのソーシャルディスタンスがあった頃は駐車場の方まで行ってましたけどね。さすがに今はね、もうこのぎゅうぎゅうさでこれですから、まあ、もっとすごいことには変わりはないんですけれども、いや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 、衝撃ですね。もうね、毎秒伸びてますね。もう本当に最後尾が1秒ごとに伸びてる感じで、もうおそらくここまで来ちゃいますね、すぐ。
あと1分もかからないぐらいでもうリゾートラインの真下ぐらいまで来ちゃうと思います。うわマジここ最後尾そこやば。もうリゾートラインの駅ですね。今ちょうどパークがオープンしました。8時16分ぐらいです。いや列はどんどん伸びてますね。もうリゾートラインの本当入り口の目の前です。最後尾もう ここら辺なんですよ。今もう屋根の下まで来ちゃってね、もう見えないぐらいですね。ただ多分まだねリゾートラインもすごいゲストの方降りるので、並ぶ方の方が多いかもしれないですね。パークの中入るよりなのでもう少し伸びるかもしれません。もはや最後尾がどこか分かんなくなっちゃいました。ノース側もどうやら最後尾はもうリゾートラインの目の前まで来てますね。この辺でしょうか今。でも見た感じはサウスの方が並んでそうな気がしますね。ノース側の方が列は少ないのかもしれない。あ、ここに最後尾の看板も違いました。8時20分です。でパークがオープンして5分経ちました。ここにすごい列が見えます。最後尾は今ここの建物の真横ですね。いやーこれはすごいわ。えらいこっちゃ。でまだリゾートラインの方がこれだけ降りるので、まあもちろん中に入る方がスピードは速いでしょうけども、でもまだまだね並ぶ方も多いのでね、列はそんなに変わんないかもしれないですね当分は。はい、サウス側です。もうサウス側はもう本当リゾートラインの建物を出てすぐですね。やっぱこっちの方が混んでるように見えますね。こりゃすげえわ。いや年末年始もっとすごいことになると思うのでね、これは怖いな。そうですね、こっちの方が混んでますね。今8時半ちょうどです。ノースです。さっきこの建物の横もう本当終わるところの横この辺だったんですけども、若干前に進みましたかね。少しずつ減っては来てるような気もしますが、結局リゾートラインが到着したらまた数メートル伸びるっていう感じなので、まあ、ほぼ変わってないですね。10分経ってもほぼ列は変わらずって感じです。これ今リゾラが降りて並んでる方々ですけども、この方々がね来ちゃうと結局、ほぼ同じ列ですよね。でもやはりこっちのノース側の方が空いてるように見えますよね。まあ、ただこっちのね何だろう、横が若干広いのかなこっちの方が。でも少しずつリゾートライン利用する方も減ってきたので、徐々に列は減ると思います。9時頃になったらもう U ターンもなくなるかもしれないですね。だいぶ減りましたよねリゾートラインの利用者。でこちらがサウス側です。まだここですね最後尾は。もうリゾートラインの建物のもうちょっと目の前ぐらいです。
で横の列はやっぱねこっちの方が短めなんですね。なので伸びる列も長くなっちゃうのかなという感じでしょうか。まあ言うてそんなに変わんないんで、結局やはりこっちの方が混んでるんでしょうけども、いやーすごいな。まあクリスマスイブですからね。そして冬休みですんで、まあ、このぐらい行っちゃうんでしょうね。でもこの後は、年末年始で会社員の方もね、冬休みに突入しますので、まあ、これをさらに超えてくるとジョマジョは予想してます。今9時6分です。ジョマジョの予想通り、どうやら9時頃に U ターンなくなったようです。でもまだまだ後ろの柵ギリギリですね。やはりこっちのサウス側の方が混んでるみたいですね。こっち側は U ターンしてます、若干ですけれども、まあ、でも最初に比べたらはるかにマシかなってぐらいですね。40分ぐらい前はね、あそこの建物の手前まで行ってたわけなんで、まあ、それに比べればだいぶマシですが、なんとまだね U ターンしてるっていうのにはまあ衝撃を受けますね。若干減ってはきましたが、まだリゾートラインとか利用する方いますね。今から並んでもおそらくまだ40分から50分パークの中に入るのに時間はかかると思います。今9時13分なんですけれども、なんかねリゾラ利用する方がさらに増えましたね。なんか一瞬少なくなったなと思いきや、また一気にこれだけの人数が降り始めました。まだまだエントランスは混みそうな予感。そして未だに9時オープンだと思っている方が多いです。で遠方の方がねめちゃくちゃ多いんですよ。ですごいキャリーケース持ってる方がいるんですけれども、残念ながらですねキャリーケースもう預ける場所ないみたいで、もう今キャストさんに相談してる方もいたぐらいです。なのでキャリーケースを持ってきてる方はかなり要注意だと思います。まあ、パーク内で探すのもありかもしれないですし、まあ、もし車の中にね預けられるんだったらやっぱ車とかね、あとホテルとかに預けちゃった方がいいですね。この人数ですから、もうこんなちっちゃいねロッカーにはもう預けることはできないと思った方がいいですね。そしてこちらのノース側はもう U ターンはしてませんので、やはりこっちの方が空いてるなという感じですね。まあ、空いてるって言ってももう特に変わりはほぼないんですけどね。こちらもおそらく40分から50分今から並ぶことにはなってしまうと思います。でもそのねほんの数分の差っていうのが結構でかいので、まあ、こっち側に来た方が良さそうですね。柵からも結構もう差はあるのでこっちの方がいいな。もう後ろの柵ぎゅうぎゅうってわけじゃなさそうです。ということでディズニーシーのね朝のエントランスの状況を見てみたんですが、すごいですね。もう12月上旬もうめちゃくちゃ混んでましたけれども、もう日にならないぐらいのね激混み具合でしたね。で今日がね一応土曜日というのももちろんありますし、クリスマスイブっていうのもでかいっちゃでかいんですが、でももう冬休みには突入してますので、まあ、正直ねもう今後、1月中旬のですね閑散期まではもうこのぐらいのレベルがね続くと思った方がいいと思います。年末年始に限ってはもう会社員の方もさらに休みになりますので、
むしろね今でも空いてる方だと思ってください。年末年始はこれよりも混みます。ですのでかなり注意は必要ですよね。ということで今日はですねこれで終わりにしたいと思います。一応ですねディズニーランドも同時進行で見ておりますので、ランドのエントランス気になる方はですねぜひ別の動画の方もご覧ください。はい、それでは終わりにしたいと思います。ジョマジでした。ありがとうございました。バイバイ。